こいつらみんな神の酒目当てで来たんだよ。激しく今の敵の数平星のごとくよ。だが切れは取れない。神の酒は箱に入っているようです。一個ずつ壊して確かめてみてしまう。私はできないのかな。敵に対してはまさに疑うべし。死体を高めるためか、ぜひあやかりたいのに。お力添えいたします。そうそうそう、敵将できれば私にも少し分けていただけると。敵将に倒せば核のありかを聞き出せるか。この辺に箱があるみてえだな。こうして中身を確かめて。ため息の出るような動き、思わず目を奪われてしまいました。神の知識を授かるのは自分の身にも地図作りにも役立つだ。打ち取った。たっ、神の酒と極上の味がするのだろうな。この闘争を制し勝利のビスト戦。もっと良い歌を作りたいのです。これが定めなら私も戦いましょう。神の酒はわしの罪に。お世話しない。やるな。俺様が認めたやつなら消えてるか。どうかしら。この箱ではなかったようですね。次へ帰ってしまいます。私が飲み干し処分すべきだ。神の酒に殺すのさ。眩しいほどの武だな。天の太陽のごとくだ。こうされたのはそれがしだけか。極上の途中だ。果たしてあげましょう。私も一口ご商売にあたりたいものだ。まだ燃え尽きてはいない。
前も神の先を狙っているのか。ならば虎と戦う覚悟はできているのか。私の大使はついえてはいない。おめえこそ真の三国武将だぜ。これも違う。だがいずれは正しい箱を引き当てられよう。それにしてもこれだけの賞が集まるとは。古から英傑には酒の逸話がつきものですが。一緒に行きたい。はっしゃ。神の酒の噂は誰よりも釣り出すためのさあ、頼む、激しく行こう。浮かれた人間どもめまとめて蹴散らしてくれるわ。いい頃合いだね。今から先の話で敵心で会えるぞ。
きのお出ましか。武勇とて引けは取らぬ。培ってきた武勇見せてやる。愛は記憶に刻まれる。成功してよかったわ。これも愛ゆえですね。